はマシンをぶっ壊すレースよ。まずはボルトを拾ってそいつを他のマシンに打ち込んで壊せるだけ壊す。当てただけでもポイントは入るけど大破させた方がポイントは高いわ。ターゲットは3種類に分かれていてポイントの高いターゲットを大破させれば手に入るブラーライトも多いってわけ。タイムは1台大破させるたびに追加されるの。他のマシンの動きを見逃さないようにね。それじゃ、いってらっしゃい。